SR のオイルはここから入れます。これがオイルレベルゲージです。本当にこのフレームに入るんですよね。ここがオイルタンクになってて、ここのフレームチューブのとこもオイルが入っているというものになります。変わったバイクです。しかもオイルを抜くとこがフロントのこことリアじゃないわ、そこに一つと2箇所あるってね。初めてオイル交換する人は戸惑うと思いますよね。